こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法はナレンドラ・モディ首相に誕生日の祝意を表明しました。ダライラマ法と中央チベット政権指導部はネパール暫定首相の差し迫った課題の成功を記念しました。中央チベット政権はインド新副大統領の当選を祝福しました。ダライラマ法は民族奉仕団幹部と会見され、内閣が夕食会を主催しました。第17期チベット亡命議会第10回期が閉幕しました。国連はチベットにおける深刻な人権状況への懸念を表明する書簡を中国に送付しました。デリー事務所のジメジュネ代表はデリーで開催されたチベットの日のイベントに出席しました。チベット事務所はチベット語クラスのワークショップを開催しています。皆さんチベット関連行事に参加しましょう。今週水曜日、ダライラマ法はモディ首相に書簡を送り、首相の75歳の誕生日を祝福しました。王はインドのこれまでの大きな発展と繁栄に対して敬意を示されました。ダライラマ法はネパール暫定首相スシラ・カルキ氏に書簡を送り、困難な時期にネパール国民の希望と願望が実現するよう記念しました。王はまた1959年以降、チベット難民の復興のための施設を提供してきたネパール政府に感謝を表し、祈りと祝福を捧げられました。中央チベット政権のベンバツン主席大臣とチベット亡命議会のケンボスナムテンベル議長も世界中のチベット人を代表してカルキ首相に祝意を伝え、差し迫った課題の克服とネパールの繁栄への道筋をつける上で最善を尽くすよう記念するとともに、ネパールに暮らすチベット難民に対する新たな希望を表明しました。チベット亡命議会のケンボスナムテンベル議長はインドの新副大統領に選出されたシビラダ・クリシュナ氏に祝意を表明しました。書簡の中で議長はダライラマ法とチベットの人々を60年以上にわたり受け入れてきたインド政府と国民に対し深い感謝の意を伝えました。先週金曜日、ダライラマ法は RSS で知られる民族奉仕団のインドレシュ・クマル博士とラムラル博士に謁見を強化されました。謁見のうち両氏は記者会見を行いました。また両氏は亡命チベット議会及びチベット博物館を訪問しました。さらに中央チベット政権の内閣は両氏を歓迎する特別晩餐会を開き、ナムガイ・ニンポ・リンポチェとアビクレタ・ワジラ・リンポチェもこの晩餐会に臨席されました。チベット亡命議会の第10回期は昨日議長による総括的な閉会挨拶をもって終了しました。신앙이 가서 시조를 참바이나 땅 가서 넘바 차대를 그 리뷰 돈에 삼았다는 가서 지점지 예배기 시조를 오지 차대를 나 땅 가서 대야 컴펠 요야다 내 시조 연락요 펜토야 아니 가론속이 지 존시지 내 대단한 인기 대단 레비지 용카리 대단 노인이 가서 게이지 대도 톨라지 냠자 만로와지 냠발라서 미년 컴펠 용 투별라 미세 내가 가리셔도 대도 톨라게 곰바 예토게데 개체무지 대통이에요 그래서 뭐 송게 좀 초기 딱 공부 럽참 먹어 줘래 자신 놀라 시대다 안에 처음에 베톤에 지 샴지기 시도 용토비알람 베즈 효시고래 대노인 아론 쪽에 응연이었지 대조 토라 정말 무지 공이 대조 대단노 토고야 안에 자신 시도 토네 배기 쳐도 리용 세우데 미세 단답받도 가서 통노도 접수를 온대 그래 마음방 가서 대 말아야 치도 가서 미럼 데이토는 경구를 효토고야 대 개점을 해오지 통고야9月10日から18日まで開催された会議では中央チベット政権の7つのすべての局の報告が提出、審議され、その後、全般的な討論と内閣による報告に関する答弁説明が行われました。チベット亡命議会の議員らはダライラマ法への5項目からなる感謝の決議を採択しました。この決議ではダライラマ制度の継続を確認された法への感謝、中国による転戦問題への政治的干渉の拒否、16歳という若年よりチベット人を導き続けてこられた法の揺るぎない献身、そして世界の平和と調和の大使としての役割を担ってこられたことへの感謝が表明されています。また、議会はチベットの大義のために命を捧げたチベット人の勇気を称えるとともに、寄宿制学校の強制、総員への制限、チベット語と言語教育の弾圧を含む中国の同化政策を非難する
7項目の決議も採択しました。この決議では、パンチェンラマ11世を含むすべての政治犯の即時釈放を求められました。さらに、チベット側と中国側の対話を促進し、自由世界に暮らすチベット人に対して、チベットの文化、宗教、権利を守るための共同の取り組みを呼びかけています。また、第10回会議ではいくつかの立法改正が行われ、2026年に予定されているチベット総選挙に向けて、選挙管理委員が追加で2名を選出されました。2025年7月15日付の正式な公式文書において、国連の特別報告者6名と作業部会は中国政府に対し、チベット人政治犯、南紀氏の恣意的拘禁、判決、そして獄中での不当な扱いについて書簡を送りました。専門家らは、この問題に重大な懸念を表明し、この事例は国際人権法の侵害を示すものであり、深刻な抑圧的環境を生み出し、チベット国内のチベット人が自らの権利を自由に行使することを阻んでいると述べました。南紀氏は2015年10月、香川県でダレイラマ法とキテリンポチェの肖像を掲げた平和的なデモ行進中に逮捕された当時、わずか15歳の未成年であった。その後、分離主義活動の罪で投獄され、重労働を強いられ、投獄中は適切な医療を受けず、2018年の釈放後も厳しい制限を受け続けました。2025年7月15日、国連特別報告者5名は、ダレイラマ法の転戦問題に対する中国の干渉に対して、また1995年以来、消息が途絶えているパンチェンラマ11世の強制失踪について深刻な懸念を表明しました。書簡ではすべての転戦に政府の承認を求めるという中国の政策と要件は国際人権法に違反し、チベット人から信教の自由を奪い、正当な宗教的な転戦認定の過程を歪めるものであると強調しています。また専門家らは中国に対しパンチェンラマ11世の所在、健康状態、安否に関する情報を開示するよう強く求めました。先週日曜日、デリーのダレイラマ法事務所のジメージュネ代表が、インドチベット友好協会とインドチベット調整事務所の共催によるチベットの日と題されたイベントに出席しました。本イベントは、非暴力の声、マハトマーガンジーとダレイラマ法14世の共有する遺産をテーマとして開催されました。チベット事務所ジュネーブはスイスのディティコン市においてチベット週末学校の語学教師を対象とした2日間のワークショップを開催しました。この研修にはスイスから27名、オーストラリアから3名、合わせて30名の教師が参加しました。講師陣は生徒の心理的発達に即した教授法や教育アプローチについて教師らに詳細な指導を行いました。また先週日曜日には、フランスのチベット事務所がパリ近郊のカインアンジーで開催されたウーラン祭りに参加し、フランス古典実行委員会がダレイラマ法の4つの主要な使命とその障害と遺産を展示しました。この展示は9月21日まで8日間開催される予定です。先週土曜日にはブリュッセルのチベット事務所代表らがアントワープでベルギー地域チベット女性協会主催で行われた第65回チベット民主化記念日の祝賀行事に参加しました。EU 人権擁護担当官のテンジン・クンソー氏は挨拶の中で亡命チベット民主主義の65年間の発展と成果を振り返りました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。